はい、明けましておめでとうございます。マウイ島に住んでいますけいこです。といってももうあっという間に2週間過ぎましたけれども、本当に、早いなと毎日思ってるんですけれども、私自身ですね、今年のこの1月から、YouTube を月3回ペースで、アップしていこうというのが、目標でして、で、名前もケイコズフラマナオですね。ケイコズフラマナオフロムマウイということでチャンネル名を新しくして、これから始めていきますので、今日は1回目ということでぜひよろしくお願いいたします。それで、1年をね通して、1月はこういう、このテーマとかね、2月はこの、お歌とか、その私がその時その時に感じた、テーマを、中心に、メレを選んだり、いろんなどのお話をするかなとか文化とか、いろんな、ストーリーを織り交ぜていろんなことをハワイのことをねお話できたらいいなと思ってます。それで、早速今月ですけれども、まずフラをね、私が選びましたメレが、クウポリヤフという、皆さんもご存知だと思いますけれども、カラニペアさんの、美しいお歌です。でご本人からこちらのお歌を、私の YouTube で使ってもいいですよという、本当に寛大な、心よい承諾を得ましたことを本当にありがとうございます。改めまして、マハロノイ、カラニペアありがとう。では、早速ですね、クウポリヤフご覧ください。で踊りの後に、この、お歌の、意味とか、意味はまた後ほどなんですけど、また詳細いろいろお話しさせていただいてますので、またご覧になってください。それではアフイホー。Manakea kila kila keua kaui Luhiehu kamakua o kulani Poliahu kawahine kapahauanu Pumehana kawahine e apomai Mauna kea kila kila keua kahui Luhiehu kamakua o kulani Poliahu kawahine kapahauanu Pumehana kawahine e apomai Mai ke kua hivi I kamoe na hau O ai na hale apuni kamakua Ua kani au ina a mauna ia He ana I ponono e pula mamau Mai ke kua hivi I kamoe na hau Po ai na hale apuni kamakua Ua kani au ina a mauna ia He ana I ponono e pula mamau He o mai poli ahu no nani mai Poli ahu kamakua o kulani Mauna ke
皆さんお帰りなさいフラ、クウポリアフいかがでしたでしょうか。私ですね、マウナケア、マウナロアがある、ハワイ島の方に向かってフェイスイング中ビッグアイランドの方にして、踊らせていただきました。マウイ島の晴れやからの麓からね。で、見事なノースとサウスショアの本当に美しい、大自然からね、皆さんぜひマウイ島、そしてハワイ島、ハワイのね、素晴らしい癒しの、エネルギーが画像を通して皆さんに少しでも届いたらいいなって思ってます。そしてですね、ちょっとここから、今日のなぜ、クウポリアフを選んだかというお話をさせていただきたいんですけれども、まず、1月ということで私の中でイメージしたのが、白なんですよね。もう白い真っ白な紙、キャンバス大きなをイメージしまして、でその中に今年1年を通して、どういう絵を私は描いていきたいかなとか、そういうイメージがあったんですね。でまずは今月はもう何もない状態、何かをジャッジするとかそういうことなく、起こることを全てを受け入れてそれを味わってみよう。でそれに対して私はどういう感情をどういうふうに思うのかな、しっかりと味わって、それで自分の中で自分の糧にしてというかね、でそれをまた2月以降、じゃあ2月はちょっとこういうことを思ったからこういうことをしてみよう、すごくこのことにパッションが湧いてきたからちょっと赤色で、いや少しこのことに関してはもう少し優しい雰囲気、女性性を求めたいなと思ったらここはピンク色とかね、そういうイメージで少しずつ自分のキャンバスを描いていきたいと思います。で、それでですね、白ということで、ポリアフ、マウナケアに住んでいる、女神様ですね、私の中のイメージとしてはとっても強いんですけれども、芯があるしなやかなクールななんていうのかな、感情があんまりぶれないというかね、本当に冷静な凛とした女性のイメージがありまして、ですので、やっぱり雪の女神様ですので白ですよね。白、私の同じキャンバスの白、そして、少しね彼女のイメージはパールがかった白っていうふうに私は思っていて、なのでこちらのレイもね、パールのちょっと白ですね。そして、ちょっとこの衣装を見ていただくと、こちらねハワイアンキルトの柄なんですけれども、なんか雪の結晶に似てませんかね。ね、ということでこちらので、しかも青ね、私がイメージしているのは日本の富士山、私大好きですけれども、日本の富士山とマウナケアちょっと似ているところがあるかなっていうか、真っ青な雲一つない青空に、雪がねかぶっている、マウナケア富士山のスポッと、本当にでも寒いんですよね。もちろん雪が降ってますから寒い、本当に空気がピッと張った本当に凛とした、雰囲気を出したかったんですね、表現したかったんですね。ですからこういうね青と白、雪というイメージです。そしてお花はね、これうちのお庭から、お友達のお家から枝をねいただいて、まだ50センチぐらいなんですけど、木はでもお花いっぱい咲くんですね。でこれは私がフラを始めた時からの夢でした。フラを踊る時に自分のお庭からピッとピックアップして、でそれをね飾って踊るというのが、今これを実現して夢を実現させております、私でやっぱりね成果というのはすごく、もうこうやってつけててもねすごく甘いいい香りがしてくるので、自分自身もテンションが上がって、自然のねパワーをもらいながらテンション上がっていいですね、やっぱり。でね、あとは、ぜひね皆さんもね今年1月、この1年を通して私と一緒にできたらね、
じゃあ今月はじゃあ何色でもいいですし、皆さんの今月のこう何か意識したいこととかね、どんな絵を描きたいかとかね、ちょっと考えて、時間がある時に5分でも3分でもいいので、考えてみるといいかなと思います。そうすると人間って何も考えないと普段のルーティンでね、無意識でもルーティンで生活してしまうんですけれども、やっぱりちょっとここをこう変えたいなとか、こういうことを意識したいなってビジュアル化するとね、紙に書くと脳に入りやすいっていうかね、そうするとやっぱり自分で意識して行動しようってなるじゃないですか。なので、ご自身のねやりたいこととか夢に向かって生きやすくなるのかなと思いますので、参考にしてみてください。すごいバイクが来ましたけれどもということで、じゃあ今日は、ここまでです。もしよろしかったらまず本当に最後まで、ご覧に、見ていただいて本当にありがとうございます。そしてよろしかったら、いいねですか、いいねのボタン、それから登録ボタンですかね、というのを押していただくと嬉しいです。そうだった、私今年の目標の一つに、YouTuber になるというのも目標の一つなのでよかったらサブスクライブしてください。ではまた See you soon. アフイホー